こんにちは。はじめまして。私は M ユーフ・ファジャル・ソディクと申します。ユーフと呼ばれています。インドネシアの東ジャワのブチュヌクロ出身です。21歳です。趣味は旅行することです。これから私が働く宮崎県の会社の概要を紹介します。どうぞご覧ください。仕事はスクラップです。会社の名前は株式会社 A 証券職です。社長の名前は里見義明社長です。組合の名前はジリード協同組合です。住所は郵便番号885の0004宮崎県都城市東北町4878です。企業、工場、店舗、建物、解体、工事、建築土木工事の現場、一般家庭などです。スクラップ一つ、金属工事の専門回数、買い取りを行う中間処理施設です。鉄スクラップ、ダ粉、切削粉、書店レス工場、書店レススクラップ、アルミ類、アルミ缶、バラプレス、真珠、銅、車線、非鉄類、戦パン、中古鋼材、古機械、重機、大型トラック、家電、金属製事務用品を取り扱っております。鉄スクラップ等の金属先般の処理、処分買取は株式会社 S 金属までご連絡ください。電話番号は0986521314です。営業時間は8時半分から17時半分までです。定休日は日曜日と祝日です。この会社には社員が合計24人います。事務所のスタッフが7人います。現場のコーディネーターが17人います。スタッフ全員によく受け入れられ、すぐに打ち解けて、仕事が円滑に進むことを願っています。また、明確な未来のために、日本語の力を向上させ、学生時代に夢見た目的を達成したいです。はい、皆さん以上です。ありがとう。どうもありがとうございます。じゃあ、また明日。